さてと、今日もね、バイハザードリベレーションズやっていこうと思います。前回は何だったっけ？ここの扉のね、なんか天井が針のような、とこから、とこで終わったんですけども、ちょっとね、よくわからなくてね、多分、なんか、鍵とかはどっか取ってないところがあるのかな。なんでちょっとね、そこら辺ちょっとよーく調べてね、行きたいと思いますんでね。はい。それでは、どこにあるかな。確か、こっち下だったっけ？そっち下の方になんかね、下の方行く道があって、で、鍵が必要なんだよね。で、そこの鍵を取らないといけないんだけども、その鍵をね、見つけないといけないんですけども、どっか見落としたところあるのかな。まあちょっとね、いろんなとこちょっと探して、みたいと思います。この扉は開かないのか。どうすればいいのかなと。他に行くところあったっけ？ちょっと下の方、一回見てみようか。さあ。ここだね。ここ開かないんだっけ？ここ開かないんだよね。ってことは、鍵あるとしたらあと一回しか考えられないかな。どこにあるんだろう。この中は開けれないだろうしね。敵も、これはいらないや。敵倒して取るパターンもなさそうだし。これはなんだ？ここか。開かねえか。瓶だ。で、これ一応加工しちゃおうか、したら。よし、オッケー。で、そこは開かない。あと行く道あったっけ？そこ行ったら戻るし、だよね、多分ね。まあ、ここはさっき言ったけど、特に何もなかったような気がしたんだけどね。この前回言ったよね。ちょっと待って、なんかしてないのあるのかな？どういうこと？鍵どっかに、ここにあるとかないよね。わかんねえぞ。何これ。なんもねえか。鍵が、なにこれか。鍵ねえぞ。これはあれだよね。なんか、鍵っていうかあれか。なんかメンターみたいなやつあったよね、あそこにね。でもあれ取っちゃったらさ、死ぬよね。出られないし。どうすればいいのかがわからないんだよね。ちょっと待って、もう一回この部屋ちょっとこの部屋してもう一回調べてみるか。ここなんだよな。これ、あれこれ鍵だよね。鍵か。鍵だよね。取れないのこれ。これ、ちょっと待って。取れないのかなこれ。取れないんだけど、これ、なんか押すとか、押してどっかにはめたら落ちるとか、そんなアクションなさそうだけど。で、どういうこと？鍵？待ってよ。これまず普通で壊せないってことは、もしかしてこれ、取って、でも死なないかな。ちょっと、死覚悟でちょっとね、感じまった。挑戦してみよう。これ壊すってこと？いや、怖えな。でも死んじゃうかもしれねえ。ここで、ギリギリで戻そう。これ壊れんじゃね？ビンゴ。よかった。これか。この方法か。よかった。こうすればよかったんか。で、そこで、この鍵取ったから、さっき開かなかったとこね。右下の方かな。ここ行けるよね。でもここ通ろう。なんだ？なになんか敵逃げるな。弾無駄になんかできねえかな。うわ。
こっち、この野郎。うわわわ、やべえ。早いよ、お前。歩いてこい。よし。倒したか。倒したっぽいね。したら。あれここさっき来たとこじゃん。どこだ？ここか？ここのとこ。あ、開けたか。開いたか。なんかちょっと、怪しい仕掛けっぽいね。なんか、ゾンビとかなんか、取ったら出てきそうな。ちょっと、薬取れねえ。あ、オッケーオッケー。なんだこれ。なんか足跡あるね。なんなのこれ。なに足跡取っていかないといけない感じ？うわ。マジか。そういうパターンね。ってことはこの足跡取っていって、変なとこ通ると死ぬっていうのかな。ちょっと、一回まあいや、死なない。頑張るわ。こっちだよね。こうだよね。こう行けば死なないってことでしょ？こういうことだよね。一回ちょっと死んでみたいけども。一回ちょっと、まあでもそんなことしたら、あれが悪くなっちゃうから。でもこれ、銃なのこれって。銃っぽいよね。うわ。怖えな。次どこ？行き止まり？行き止まりだ。危ねえ。見づら。間違った。やれるとこだったわ。こっち行ってからの。さあ、ちょっとよーく道を確認してから行かないと。こう行くのね。オッケー。で、慎重に。怖えな、この仕掛け。で、こっちか。ほう。あ、これでいいってことか。よし、行ったよ。で、どうすんの？ガラス玉。何これ？あ、わかった。これ取って、あれやるんだ。なんだっけ。ちょっとこれしてよ。なんか天井が迫ってくるとか。あれ？あ、これでもうオフになったんだ。これで普通にいけるんだ。なるほど。一回ちょっと死んでみたかったけどね。どうなるのか。まあいいや。行きましょうか。で、さっきのトゲトゲの部屋に行くってことね。さてと2回。わ。またお前か。よし。こんだけ離れていれば、心配ないけど、後ろにもいるな。よいしょ。当たれ。あら。体術狙いたいんだけど、倒しちゃった。うわ、ちょっと、危ねえ。またあいつかよ。もう勘弁してほしいわ。ハンドガンのたまんねえよ。何お前。こいつ無視できねえかな。ちょっと無視しよう。こっちから行って、なんか開いてるぞ。なんか開いている弾が欲しいな。ハンドガンの弾が。あった。あ、マシンピストルかい。まあいいや。弾は結構あるから。さて。2機か。でかいのが来るから、ちょっと、大丈夫だよね。ちょっと今、あれ開けたいんだけど。とりあえず今のうち開けちゃおう。これを。さあ、急げ。でかいのが来る前に、どこだ援護してくれるから声早く開けろ。オッケー。わ、やべえ。なにパーツかよ。ちょっと。よし、オッケー。で、今のうちに、パーツ取って、こいつ邪魔だな。爆発した。よし、今のうちに行けるぞ。で、この部屋だね。で、これ取ってガラス玉を、やるみたいな感じかな。持てねえんかい。としたら、どうしようかな。これをとりあえずいらねえや。で、これ取って、で、ガラス玉。間違えた。あれ
ガラス玉はあ、はめたか。あ、はめたか。これでゲットしたね。よしよし。これで、なんだったっけ。とりあえず2階の方かな。よしよし。これであっちだね。の網膜のね。これか。あれあ、オッケーオッケー。これで、いけんのね。なんだお、マグナムじゃん。リボルバーか。ほう。いいねいいね。マグナムゲットしたね。なにこれ。なんだこれ。ちょっと待って。あ、なるほど。これ外にあったやつを、石像か。外にあった石像にこれを埋めるのね。そしたら、やっぱりか。やっぱり。うわ、なんか引っかかってるし、あいつ。やべ、爆発の、なかったっけあった。丸か。行くぞ。倒したか倒したわ。で、この建物から出て、なんだっけ今撮ったやつか。肝臓のなんだかレプリカあれを埋めればいいのかなとにかくこれをまず先にやろうか。肝臓と、あれまだ足りないみたい。まだか。探しましょう。よし、オッケー。もう一つか。あそこで見つけに行くってことね。はい、わかりましたよ。あら、間違えた。さて、オッケー。これで開くのか。うわー、なんか、ボスみたいな、ちょっと、なんか、嫌なやつが、出てきそうな。何出んのこれ。ボスみたいなの嫌だな。よし、オッケー。ここはなんだろう。なんだちょっと、アイテムどっかに落ちてないかな。アイテム。箱がある。ハンドガンの弾と、これは地図ってないか。なるほど。日記か。わお。急に動きなかった。わお。なんじゃこれは。爆発するやつじゃん。あれ爆発しないぞ。何これなんでそういえばこの間も爆発しないやつあったよね。なんで何これ爆発しないんだけど。怖えな。まあいや、ほっとこう。したら、とりあえず、こっちの部屋からとりあえず調べていこうか。これは、あれじゃんか。よし、地図ね。ゲットね。したら、どこに行けばいいのかな。アイテムは特に落ちてなさそうだったね。まあよく見てないからあれなんだけど。この中入ってないね。今なかったあったじゃん。これはハンドガン。これはクレアに持ってねえか。クレア今何持ってんのなるほどね。したら、あれパーツ取ってあるんじゃん。あれここに強化するやつ。うわ、ちょっと、敵、いやがった。一発で倒した。すげえな。で、ハンドガンの弾。あれ弾もらおう。で、リロードしてと。ちょっとこっちからも調べていこうか。何かあるかな。特にないな。こっちからか。こっちから行ってきた方が近いような気がしたな。まあいいや。さてと、なんじゃこれ。豚だな。豚だね、これ。うわ。肉とかの加工屋みたいな。うわ。何これ。臭そうだね、なんかこんな。うわ。まだ。何か来る敵
敵なんだちょっと慎重に。うわ、マジか。またあいつかよ。またあいつ出てきた。まあでもこっちはマグナムがあるから。で、うわ、危ねえ危ねえ。まあ、でもあんまり使わないようにしていきたいんだが。よしよしよし。来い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 。さて。さあ、こっちに来い。どこ行ったあれどこ行ったいなくなったのあれあれどこ行ったあ、いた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 。こいつか。そうそうそう。撃ちまくれ撃ちまくれ。よっしゃ。うわ、危ねえ危ねえ。うわ、マジかよマジかよ。食らっちまった。回避する方向間違えちまった。ちょっと回復しよう。よしよし。来るかな。こっちから来やがったし。撃ちまくって撃ちまくって。よし。ここはめちゃえばね、こっちのもんだからね。うわ。うわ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 。危ねえ危ねえ危ねえ。オッケーオッケー。さあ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 。倒せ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 。っていうのは弾が今んとこ、一回ちょっとマグナム作ってみようか。近い近い近い。よし、オッケー、倒した倒した。よしよしよし、オッケーオッケー。倒したが、何にもアイテム一つぐらい欲しいんだけどな。まあいいや。さてと、あ、弾が、マシンピストルかな。うん。で、ちょっとここ開けようか。よし、さてと、3回もやらないといけないのこれ。どこだ最後、オッケーと真ん中行った。はいはいはい。お、これはなんだほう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 、バッグ取った。これで、お、よっしゃ。いっぱい持てるんじゃん。オッケーオッケーオッケー。さてちょっと、モイラか。モイラでちょっとね、アイテム探しつつ、ちょっとね、マグナムの弾があれば、欲しいな。とりあえず、ハンドガンか。オッケーオッケー。どうすればいいんだろう。行ってない部屋がこっちだよね。確か。こっち行けばいいのかなうん。あ、ここだね。で、これを開けると。んで、その間にちょっとリロードとかを、全部してあるか。よしよし。あと一つ。さあ、頑張れ頑張れ。早く開けてくれー。よーし。よし、オッケーオッケーオッケー。それでは行きましょうか。なんだこれは。またこの仕掛け。なんじこれ。なんじゃこれは。なにこれ。鍵だな。うん。出ようとした瞬間。マジでマジ、ちょっと、これ、しゃがんで、いけるいけそう。あ、いけた。これ、ぶつかる。いや、でもこれ、ぶつかるよね。ぶつかって壊れるパターンだよね、これね。でないと、やべえよ。死ぬよ。マジか。スルーしていきやがったし。ちょっと、どうすんのこれ。ちょっと待って、ちょっと、どうすんのこれ。あ、なんか、穴が、なんか、バツ。今なんか、これ。あ、マジか。間に合わねえじゃん。早く急げ。あ、もう間に合うよ。死ぬ。しゃあ。死んじまった。マジかよ。じゃあリプレイしましょう。よし、次は大丈夫だね。ちょっと待って。今、思いついたんだけど、わざわざ二人で行く必要ないんじゃないかっていうの。ここに、まあこいつ待たせとくか。で、待ってて、いいよ。こうすればいいんじゃねねえ、ちょっと、できるかなこれ。多分できると思う。で、変えて、こうさ。うわ、マジか。で、こう、真ん中からいけるかいけるね。いけんじゃん。なるほど。こうすればよかったかな。でも、
さっき上よじ登って、ここから止めれたんだ。ほうほうほう、まあいいや。ここにいてもしょうがないから、先進みましょうか。どっか行ってないところはあるかな。食べるところが、ここか。ここだ。ここだ。さて、ここには何だろう。ここ扉行くのね。はい、行きましたよ。なんか、何あれ。なんか、あれ豚、肉か。ただの。うん。タンクの中に何これ。これか。さっきのなんだっけ。内臓のあれ。なるほど。で、どうすんのこれは。どうやって取んのこれ。なんか、何これ。なんかよくわかんねえな。まあいいや、とりあえず、この部屋全部調べて、まあ見ればちょっと仕掛けの内容はなんかわかると思うから。でもなんかするんだよね。なんか入れんのかな。もしかしてあの肉をなんか入れるとかかな。そうすればなんか出るとかなのかな。何これ。これはなんだこれ。どうすんのこれ。この中入れるんだよね。で、ちょうど止めるとか。違うよね。どういうことこれ。もう、撃って落とすとか。なるほど。撃ったら落ちるんだ。ってことは、こいつでやっといて、で、撃ち落とせばいいんだよね。当たるかな。自信ねえな。さあ、来い。早く来い。あれ来た。さあ、いいぞいいぞ。早く。自信ねえな。できるかな。そうだよね。よし、まだ。当たんねえ。あれこれガラスになってる？ガラスになってる？ちょっとまあいいや。とりあえず待たせといて、あっちで行こう。あれ今当たってたような気がしたんだけど。当たってなかった？まあいいや。それでは行きましょうか。この方で間違ってないのかな。入っていったけど。なるほど。血が溜まってって、そういうことね。確かに気持ち悪いね、これ。血を入れて出すのね。そういう仕掛けね。オッケー。いいよ。さあ。よいしょ。上がった。あと1回ぐらいかな。うわ。なに、鉄筋か。これガラスになってんのか。マジかよ、ちょっと。ちょっと、お前はいらねえよ。なぜ、タイミング悪すぎ。タイミング悪いよ。ちょっとリロード。よし。オッケー。よし、オッケー。倒した。どこだ。こっちか。この野郎。待って。動くな。当たれねえだろ、この。体術狙おう。よいしょ。オッケー。倒した。ため技強いな。ではまた、ミラーにやらせて、で、クレアで、もう敵いないよね。まあ、いないってことにして。さてと、それでは、肉は、来るかな。よし、リロード大事だね。さあ、来い。来たね。さあ。よし、ここだ。オッケー。これで。よし。これで出たよね。オッケー。気持ち悪い。こういうの撮りたくねえよね。血のついた。よし、これで、出るのか。なんか鳴ってる。なんか言ってるよ。なんだこれ。マジこれ。マジか。これは逃げろってパターンか。こっちでやってたっけ？どうするんだ？こっちに向かえばいいのかな？どこだ？
こっちか。うわうわうわ、お前とはもう戦いたくねえよ。ちょっと、こっちか。こっちだね。うわ、ちょっと、いすぎだって、お前ら。ちょっとやべ。ちょっと待って。おう、サンキュー。どこだ迷ったぞ。こっちか。ちょっと回復しとこう。よし。近くでこれ回復すると仲間にも回復したことになるんだよねって、おい。このタイミングでシャッター降りるか、ちょっと囲まれてんじゃんか。よし。今のうちに、いけ。うわ、マジかよ、お前。うわ、やべ。突っ走ればよかったか、今んとこ。見えねえ。ちょっと薬無駄にしてまったな。どうしよう、これ。とりあえず逃げるか、回復するか、回復優先しよう。あ、やべし。くそ。また死んじまった。ちょっとスキルつけよう。どこ行くの？こっちの部屋ってるからこっち行けばいいのか。うわ、こいつのこと忘れてた。やべ、やっちまった。で、行くぞ。こいつは瓶投げといて、飛んでから、逃げる。うわ。レッドハーブじゃん。ゲットしとこう。んで、こいつはいるから、ショットガンで倒して、うわー、危ねえな。また忘れてたわ、こいつのこと。もういないよな。逃げよう。よし。じゃあさっきマジやばかった。まさか死ぬとはな。空き瓶あっても、意味なさそうだから、まあいいや。とりあえずさっきレッドハーブ取ったから、それ構成させちゃいてるよね。ちょっと、間違えた。これを組み合わせて、3つか。オッケー。では、ここだね。さっきまさか2回死んじまったな。これで揃ったはず。揃った。なんか泣いてるぞ。泣いてるよ、これ。うわ爆発したとにかくこれで進める。なんだよ、これ。爆発しやがったし。いやー、びっくりした。もう私も死ぬのはちょっとね、勘弁してほしいわ。じゃあ、今日はね、この辺に終わりにしよっかな。なんか右下のなんか血の跡がちょっと顔に見えるな。まあいいや、そんなこといや、はい。それじゃあね、今日はこの辺で終わりたいと思います。それではね、また見てください。それではご視聴ありがとうございました。ついてきて、わかった。